さあ、今日も隙をついてやってまいりました。これを開封しないことには始まらない。ガーミンのインスティンクト 2S デュアルパワーサーフっていうことで、このね、長寿表、これが重要です。僕は海にも行くし釣りもするので、うわ、またこのテープか。潮の満ち引きはね、結構見えると今どうしようかっていうのがね、判断の材料になるんで、今日風ないかなと思って今土手にいるんですけど、まあまあ風が強いで、今日も GoPro スポンジモフモフをつけずに持ってきてしまいまして、でこの土手がサイクリングロードになってて、結構な自転車の方たちがサイクリングをしております。なのでどうせある程度ね、まあ別に高速道路じゃないから自分のペースで走ればいいんだけど、どうせだったらエクササイズっていう感じでこの時計を開けた方がいいなっていうことで、じゃん、あれ、はい、箱から箱で、パカーンと充電ケーブル、まあ充電用専用でしょうね、これは。ステッカーとクックスタートマニュアル、これはこっちは今はいいかな。ベルトがウレタンのベルトだけど、これ今僕用してるのは G-SHOCK ですけど、 G-SHOCK よりも、ね、柔らかい。でペラッとセンサーで、あ、これは充電の端子ですね。ちょっとマニュアルを見ます。はい、コントロールキーを押して電源を入れます。長押し、あ、ガーミン。スマートフォンとペアリング、このページをまず日本語にしてほしい。これでいいのかな。Bluetooth の使用を求めています。同期するために必要です。アカウントの作成、こっからか。はい、ガーミンコネクト通知一応許可しとこうか。ヘルスケア一応全てオンにしとこうか。許可ほぼ完了です。まだ完全じゃないんだ。全て完了。簡単な操作をお試しください。はいはい、もういいでしょう。で、この G-SHOCK と、あ、ガーミンのが、あ、でも大きさ同じぐらいだな。この角が四角くない分小さく見えるけど、まあプロテクターの分 G-SHOCK のがちょっとだけ大きいかなって感じ。重さは同じぐらいかな。 G-SHOCK よりちょっと軽いような気がしたけど、で G-SHOCK もね、この画面の上に潮の満ち引きが、今日満月ですね。満月ちょっと欠けてんのかな。タイドグラフ、潮の満ち始め、これの見方を覚えないとね。なんで2つ出てんだろうな。真ん中が正午でみたいな感じで出てくれると見やすいんだけどね。まあどういう表示なのか後でちゃんと調べて。日の出が5時41分、日の入り5時14分。本当？じゃあこれでちょっと土手をお散歩しながら、あれベルトが若干短いか？うわ、ギリ。一応手首測って余裕そうだなと思ったんだけどな。3つ開けたい。いや、あんまりねギュッてされるのは好きじゃないから、2つループがあるのに1個かけるのがギリみたいな。まあいいでしょう。これでちょっと自転車こいでみます。 G-SHOCK はしまいます。さあ
S3、 まあ今日も曇りなんだけど、まだお昼だから光は多少はいいかなと思って撮りに来ましたが、まあ手ぶれは問題ないですよね。今自転車、向かい風で自転車漕いでて、もう耳に聞こえる風切り音はボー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 言ってるけど、これで声が取れてたらすごいっすよね。で、前回3メーターの棒を試したのが海岸側ですね。来てないんだね。こっち側が水辺に近寄れない感じかな。とりあえずサイクリングしてみてどういう感じか、まあ、意外とね路面がね荒いっすよね。こっちはアスファルトも所々割れてるし、X3 のなんていうんですかね、開封初見レビューっていうかね、いきなり使ってみてこんな感じだったっていう、使いこなす前の状態を残しておこうかなということで、この辺で締めさせていただきたい。